ドロップスドロップス、エマのパワーチャージチャンネル。こんにちは、エマです。いつもご覧いただきありがとうございます。今日もお友達の犬くしと一緒にお届けします。はい。で、今日もスピリチュアルのお話していこうと思うんですが、毎回お伝えしてますが、このお話を聞いて採用するか採用しないかはご自身で決めてください。自分で何でも選択していくっていう意識がすごく大事になってきます。結局は皆さん、私もそうだし全員そうなんですけど、日常の中で選択はしてますよね、日々。例えば何食べようかなとか、お風呂何時に入ろうかなとかそういうちっちゃい選択もそうですけど、それを無意識にやってると思いますが、そこを自分で決める、自分で選択しているっていう意識を持つことがとっても大事です。そうやって一つ一つの選択が自分の未来を作っていくので、自分で未来を作るっていう意識につながるんですよね。なのでその幸せな未来を作るためには自分で選択するっていうことがとても大事です。自分の未来は自分で作る。するぞはい、というわけで今日は恐れや不安との向き合い方というテーマでお話ししていこうと思います。で、恐れ不安ってなんで出てくるかっていうと、過去に自分が体験しているからなんですよね。その怖かったこととか不安になったこととか、そういうのを今の人生で体験していることもあるし、あとは過去世で体験していることもあります。多分ほとんど過去世で体験していることを、現世で持ち越してきてまた同じ体験をしているっていうことが結構多いみたいですね。なので今日は、いつまでもその恐怖とか不安とか味わいたくないんじゃないですかなんで、ちょっと今世ではそれ解消していこうということで、その解消する方法を一つご提案したいと思います。で、この動画ではちょっとその不安とか恐れのなぜ出てくるのかっていうメカニズムと、あとは解消方法をお伝えしていくので、よろしかったら最後まで見てください。はい、ではまずですね、ちょっとメカニズム的なところからお話ししていこうと思います。恐れとか不安、日々いろんなことが怖かったり不安になったりすると思うんですけど、さっきも言ったけど、それは過去に自分が体験してきてるからなんですよね。で、その怖かったっていう感情、不安だっていう感情をそもそも自分がもう体験してるから、自分の中にあるんですよ、そういうエネルギーが。で、そのエネルギーがあるから、何かの出来事が起こった時にすぐその感情と結びつくんだけど、本当はその出来事と自分の持っているこの怖いとか不安っていう感情は別なんですはい、別なんです。どういうことかっていうと、例えばちょっと分かりやすい例だと、雨が降っているっていう状況があるとします。で、雨が降っている時に、ある人は今日も雨だ、憂鬱だなみたいな、嫌だなっていう感情になる。でもある人はそうだ、雨って浄化だったよね
今日は浄化の日だ、浄化してくれるんだ、ありがとうっていう感情になるみたいな感じですあるかな。いやでも雨浄化っていうのは知らない人はそういうふうに結びつかないと思うけど、知ってる人からすると雨は浄化だって言って喜ぶ感情になれるんですよね。でこちらの人は雨イコール憂鬱みたいな、嫌だなみたいな感情だから、その一つの出来事があったとしてもその両極端な感情を持つ人もいるわけです。はい、何でもそうですよね。例えばそうだ、分かりやすい例もこっちの方が分かりやすいかもお金とかって例えば500円あるとします。で500円ある時にある人は500円もある、やった嬉しいってなる。でももう一人は500円しかない、どうしようってなるってことです。なので500円あるっていう事実はもうただの事実でしかないけど、そこに自分がどういう感情を乗っけるかっていうことなんですよね。はい、で、恐怖とか不安とかを体験してきてる人は、その恐怖とか不安というエネルギーをすぐ使いやすいっていうか出しやすいっていうかすぐ出てくる、そのエネルギーが、なので何か起こった時に別にそれはただその事実だけなのに、自分がそこにその感情を乗っけるからこの出来事がそういう出来事に見えてくるっていうことです。もう一つエマがよく使っちゃう感情なんですけど例えば友達に LINE をしたりとかするじゃないですか。でなんか既読してるけど返事が来ないとかそういう時なんか事実としてはただ LINE を既読してくれてる、ただそれだけの事実なんですよ。別に返事は来てないけど LINE は読んでくれてるっていうこと。でもそこに私の場合は嫌われちゃったかなっていう感情を乗せるのでその LINE が来ないイコール、返事が来ないイコール嫌われてるかもっていうことになりがちですでも事実はわからないじゃないですか。その人がそれだけ読んで、忙しくなっちゃって急に返事ができなくなっちゃったっていう状況かもしれないし、私結構やるけどすぐ読みたいからすぐ読んで、でも今返事できないって言って明日しようみたいになって明日もう忘れてるみたいなすいません悪意ないです、全然。そうですよ。だから悪意がない人かもしれないのに自分が嫌われてるかもって勝手に思ってるだけなんですよね。でその嫌われてるかもっていう思いっていうのは過去に嫌われたような体験があったりとか、過去世でも私もいろいろありましたけどちょっとこう人間扱いされないような過去世もあったので、そういう恐怖ですよね。自己否定につながるような恐怖っていうのがあったから、そういうのが元でそういう感情になってるかなって今改めて思いました。Oh yeah! はい、なんで、それがざっくりとしたメカニズムです。自分の中にそういうエネルギーがあるからそれが出てくる、はい、その出来事は本当はその感情とは別物です。それを一回認識してもらうと、一つ客観的な目線で自分のこと見れるかなと思います。さあ、それでは、恐れや不安がどうしたら和らいでいくのかっていう方法を一つご提案します。
いろんな方法があるんで、また別の方法は別の動画でお話しできればと思っていますが、ここではその中の一つですね、一番簡単な方法かもしれないので、それいきます、まずは自分が恐怖や不安を感じた時、何かの出来事が起こってすごく怖いとか不安を感じる、どうしようとか、そういう時ですよね。そういう時って結構その感情の中に飲み込まれがちなんですけど、怖い怖い怖い、不安不安不安みたいなでも、そこでちょっと一つこの辺から自分を見る感じで、今私恐怖を感じてるな、不安を感じてるなって言って、ちょっと客観的に自分が何を感じてるかっていうのに気づけたら素晴らしいです。それに気づいてみてください。恐怖にただ飲み込まれるのではなくて、自分は今恐怖を感じてる、自分は今不安を感じてる、そんな風に気づいてみてください、そして、感情、自分の感じる感情は全部宝物です。そのネガティブな感情って結構嫌われがちなんですけど、こういうふうに思っちゃいけないとか、こんなふうに思ったらダメだよねとか同じこと言ってる、いろんな感情、ネガティブな感情は、敬遠されがちですけど、実はそれも全部宝物なんですよ、あなたの、なので恐怖とか不安も宝物なんです、なのでそれを毛嫌いせず、まずは今私はこれを感じてるんだっていうことに気づいてください、そしたらその感情は宝物ですんで、無理やり消そうとかしなくて大丈夫です、消そうとはせずに分かってあげます。逆に、そうだよね、怖いよね、分かる分かる、分かりやすくちょっと自分の中に子供がいる、インナーチャイルドですね、子供がいるみたいな感じで思ってもらえればと思いますが、ちょっとじゃあ今日は特別出演でたっくんといううちのトラちゃん、ちょっと待って、手がちゃんと出ないんだけどなんでいつから手がちょっと待って、出なくなっちゃった。これですね、はい、たっくんに来てもらいましたたっくんよろしくお願いしますというわけで、たっくんにちょっとインナーチャイルド役やってもらいましょうね、さあ、じゃあ犬くさん、たっくんが何かの出来事で恐怖や不安を感じて泣いてるわけですよ。どうしよう、怖いよ怖いよ、でこれ自分の中にいると思ってくださいねでこのたっくんをですね、大丈夫大丈夫、分かった分かった、よしよし、怖いよね、分かる分かる、怖いし不安だよ、そりゃそうだよ、だってあんなことがあったんだもん、もう分かる分かるって言って分かってあげます、でこの時分かってあげるってことすごい大事なんですよ。分かってあげるだけでたっくんは分かってもらえたっていう喜びが出てきます。でももしこれをたっくん、そんなのさ怖くもなんともないよねみたいなもうそんなの気にしてられない、だって怖くないし全然別のことなのこれみたいなってたら、たっくんいつまでも気持ちを分かってもらえないで、これがずっとたっくんずっとこのまま心の中にいますなんでまず自分で自分の気持ちを分かってあげるってことが大切です、そうするとたっくんは分かってくれた分かってくれたありがとうってなるわけですよ
はい。さあ、でたっくんがちょっと元気になったところで、この先その恐怖とか不安まだ使いますかっていうふうに自分にたっくんに問いかけます。その恐怖とか不安の感情まだ使いますか？使いませんはい、使わなくてもいいんですよ。必ず感じなきゃいけない感情でもないんです。宝物だけどね、でももうそういう恐怖とか不安の感情はまあこれまでの人生でもそうだし過去世でもそうだし、もう目いっぱいみんな体験してきたから、もうそろそろいらなくないいらなくないそれそうなんですよ。別に使わなくていい感情なんです。なのでそうしたら私はもう恐怖とか不安という感情はもう必要ありません、使いませんっていうふうに宣言してください、はい、心の中で大丈夫です。そうすると宇宙さんにピッピーってこう届きます。宇宙さんもオッケー使わないのねってなります。はい。でまあ一回恐怖とか不安ってまあ1回や2回の体験じゃないと思うんで、たくさん湧いてくるんですよね。まあ一つの出来事だけじゃなくてこうね、例えば、なんだろう、誰かになんか嫌なこと言われたっていう時にも湧いてくるし、誰かが病気になったっていう時にも湧いてくるし、自分が病気になった時も湧いてくるしはい、まあなんか日々の出来事であらゆる場面で湧いてくると思います。なのでその湧いてくるたびに今のことをやって、これを使うのか使わないのかっていうのをその都度選択していく、はい、そういうふうにしてもらうとだんだんと不安とか恐怖の感情は薄れていきます、はい。今もまだいっぱい感情出てきます。なんか昔よりはだいぶ楽になったけど、なんか恐怖とかそうそう、よくあるのは、病気への不安とかもあるし、お金の不安とかもあります。でも話してるだけで今この辺がうわーってうわーってくる。これですよ、これはもう必要ないんで使わないんですけど、でなんかお金に関して、病気に関してはね、今世でも病気で大事なおじさんとかが亡くなったりもして悲しかったし、過去世でも自分の子供が亡くなったりとかして悲しかったしなんかね、いろいろあったからね、怖いですよ病気はでも病気も本当はね必要ないものなんですよ。それもまたお話ししますが、であとはね、お支払いするたびにお金の不安出てきますよね。なんか私はお金の課題はものすごい過去世から引きずってきてあるのでいまだに結構支払う時にどうしよう減るみたいな不安出てきます。でもその度にその不安をピャーンと解消してやりますけど、まだまだ出てきますよねでもだいぶ薄れました。だんだんとちょっとずつ薄れてきて、いい感じになってきてると思いますよ、多分絶対はい。でだんだんそういう風になってくるので、薄れてくるので、ちょっと結構根気のいる作業ですけど、やってみようかなと思う人はやってみてください。さあいかがだったでしょうか。恐怖や不安と向き合い方をお届けしました。まだまだ方法はたくさんあるので、その都度お伝えしていただけたらと思ってます。はい。こんな感じで日常で使えるスピリチュアルの
活用方法もどんどんアップしていきます。あとミネラルウォーターが好きなんで、そのオタク話もアップしていきますんでそっちもよかったらご覧ください。はい、ではでは今日もありがとうございました。アニョーン。Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars